はい、こんにちは。ガタガタゴーゴーのガッチャンです。今回は兵庫県にある RV パーク神の隠れ家ときめきビレッジっていうところに来ております。今ゆうちゃんの中なんですけど、梅雨前の季節なんですけど、これから夏に向けてね、密を避けたキャンプで大活躍するであろうアイテムをご紹介します。どんなアイテムか、そして実際に使ってみてっていうレビュー的な動画です。今回ご紹介するのがイーノウ車載型冷凍冷蔵庫、型番が S32。 消費電力は 50W、 こういう系で 50W はもしかしたら結構低い方なのかもしれないですね。本体の重量は約 13kg、 それなりに重たさを感じちゃうかもしれないですよね、うん、容量が 32L、 これすごくない？ 32L って結構ですよ。なのでファミリーでっていうのも結構いいかもしれない、これは、うん。外の寸法が 63.5×37.5×37.6、最大の特徴なのが中が2分割してあって、大きい方が冷凍庫、小さい方が冷蔵庫になるんです。大きい冷凍庫の庫内サイズは 31.2×28.8×29.3、 小さい冷蔵庫の庫内サイズは 15.5×28.8×13.3。 なんと350缶が40本、 500ml の缶が25本、牛乳パック1リットルが23本も入る大きさなんです。冷蔵庫の方は3号缶が冷蔵庫の方には8缶入ります。ただ高さが3号缶の高さなので、500缶とかは冷蔵庫の設定にして使っていただければ。マイナス20度からマイナス10度まで設定できます。エコモードにすると、設定温度まで来ると切り替わって無駄な電力をカットしてくれます。エコモードというのは、電圧が下がると本体のバッテリーを守るために稼働停止してくれる機能ということで、バッテリー上がりの心配がなくなるというものですね。電源は AC アダプターで給電する方法と、シガーソケットの 12V からも使用可能です。なので家の 100V の電源からも使えますし、ポータブル電源からももちろん、先ほどお話したシガーソケットなので直接車からも利用ができるんです。釣りやキャンプに大活躍ですよね。さあ、ここで気になった点、デメリットとして感じたのは、動かすには大きすぎる感じがするので、常設なら全く問題ないかと思います。電源が切れた時の保温力が多少弱い気がします。これぐらいかな。メリットはストッパーでしっかり蓋が固定できる、キャンプが合う色合いをしている、重たいからこそしっかりとした持ち手、こちらは冷蔵庫とセットとして持っていたポータブル電源、イーノア P302。 いろいろなポータブル電源がありますが、このサイズのポータブル電源としてはかなり優秀な部類ではないでしょうか。サイズは 20.5×21×15cm。持ち手があって重量 3kg なので、女性でも軽々持てる重さです。8万mAh、 296Wh で小型なのに大容量、定格は 300W、
瞬間最大電力は600W。ここで注意したい点です。必ず定格出力以下のものを使用しましょう。この P302 の定格出力は 300W。そしてポータブル冷蔵庫 S32 の定格電力は 50W なので問題なく使えます。とにかく充電が早い。 USB PD、 ソーラーパネル、シガーソケット、 AC アダプターの4種類で充電できます。そして USB PD 100W と 100V コンセントの 60W からのダブル給電ができるのがポイント。これ最速で2時間から3時間以内でフル充電しちゃいます。これすごいですよね。背面に大きな LED になっているので、キャンプの時とか車中泊の時に重宝しますね。S32 の稼働時間ですが、エコモードや外気温の関係もあるのであくまでも目安になりますが、4時間から5時間近く動かしてくれました。これイーノーさんから今回ご提供いただきました。イーノーさんありがとうございます。それでは早速使ってみましょう。さあ、ゆうちゃんの中で置く場所の冷蔵庫というとここになります。ちょうどいつもここに入れるといい感じの場所がここなんですけど、そうするとこのイーノーさんの32リットルはちょうどすっぽり入りますね。ストッパーを外して冷凍庫の部分と、こちらが缶と冷蔵庫の部分ですね。ちょうど3号缶がぴったり入ってるでしょ。しっかり冷凍もしてくれます。表示はこちらの方にあります。ちょうど白く光っちゃって見えづらいとは思うんですけど、ここに温度を上げるボタン、下げるボタンがあって、今-17度、分かりづらいね、17度まで下がっています。まあ、エコモードを繰り返していくと上がったり下がったりする感じです。-20度設定をしていますけど、止まると-15度ぐらいまで行って、また動き始めてマイナス20度に向かって、また20度まで行くと止まってマイナス15までまた上がるなんていうのを繰り返す感じですかね。あら、マイナス18になった。こんな感じでエコモードは動いているという感じです。こちら表示板の反対ですが、それで持ち手がこんな感じで、これしっかりしてるから大きいんですけど、これだけの持ち手があればしっかり持てるんじゃないかと思います。ただフルに詰まっている状態で持ち運ぶのはちょっと現実的じゃないかもしれませんね。さあ、どうだったでしょうか。今回ね、冷蔵庫でも結構大きめの32リットルという大きい冷凍庫、冷蔵庫をご紹介いたしました。僕たちみたいに夫婦でね、旅行をしているところでの冷蔵庫、それと違ってやっぱりこうファミリーで動くと、このぐらい大きいとストレスなく旅行できるんではないでしょうか。うん、これすごいおすすめはできると思います。うん、ライフスタイルによってこうキャンピングカーもっていうのはありますけど、この冷蔵庫も同じことが言えるんではないかなと思いますね。はい、ちょっとしたこう購入する時の参考にしていただければと思います。それではまたの動画でお会いしましょう。さようなら。